集まってもらったのは他でもない、今年の学園祭に発表する映画の企画を発表する囲い目の寝屋。部長、まさか現実にあったんだ。これ本当にこれやるんですか？ああ、本当だ。ここの英検もプライベートフィルムの省からはとんとご無沙汰、大学の中央執行部からも部室を明け渡せという話も出てるらしい。だからこそ今年はこの話題作で賞を狙いに行く。だが今この映画で足りないもの、主演女優。以前真珠事件を起こしたような内容だから学内のやつら誰もなりたがらない。こうなれば大学の外からでもいい、夏休み一月近くを拘束できる女性を探してきてほしい。私からの話は以上。解散。噂には聞いてたけど、すごい完成されたシナリオだね。でもさ、今から夏休み明けられる女の子の知り合いなんている？若者ってのはどうしてこんなに弱なんだろう。ウィッシュ！グズグズしてると日が暮れちゃうよ。部長！今時体育会系だってこんなことやらないよね。とかなんとか言ってるけど、自分だってへたり込んでるじゃないか。わかってるじゃん。うー、最高。空は青い、空気もうまい、そして桜も満開。幸せだわ。だろうねって、あんた何のんきに構えてるのよ。どこで倒れてたんでしょうか。あのね、あんたふざけてんの？いえ、ここはどこですか。なんで私ここにいるんでしょうか。はい。もう記憶喪失じゃあるまいし、
大人をからかうのもいい加減にしなさいよね。行こう行こう。アルバイトあるんでしょ。アルバイト。どうしたのよ。そんなにあの女子高生のことが気になるんだ。さあ行こう。私、昨日のことのようにはっきりと覚えてる。あら、お隣の大学生。そう、もちろん恋人。たかし、伊達たかしって言うの。へえ、いないんだ。じゃあ、素敵な彼女ができたら真っ先に教えてね。私も彼にプロポーズしてくれたら真っ先に君に教えてあげる。Woo!